皆さん、こんにちは、しのです。最近、しののクラスに外国人の子が転校してきたんだ。その子は日本語じゃない言葉を話していたんだよね。友達になりたいけど、どうやって話しかけたらいいのかな。悩んでいるみたいね、しのさん。あ、りんこ先生、ちょうどよかった。外国人の子に話しかけるにはどうしたらいいのかな。しのさんは外国人の子と友達になりたいと考えているのね。その気持ちはとても大切なことだと思うわ。先生も応援するわよ。じゃあしのさん、質問だけど、今伊賀市にはどのくらい外国の人が住んでいると思う？学校に行く時にも会うから結構多いと思うんだよね。どのくらいなんだろう。正解はおよそ5400人。国の数も44もあるの。え、そんなに？そうよ。そして国が違えば言葉や生活習慣にも違いがあるわ。言葉や習慣が違う国で暮らすのは大変なんじゃない？すごく大変だと思うわ。だから伊賀市では多文化共生に力を入れているの。多文化共生というのは、たくさんの文化や文化的背景がある人が共に生活していくという意味よ。文化というと難しく感じてしまうけど、言葉や生活スタイルなど身近なことも文化の一部よ。私たちはどんなことをすればいいんだろう。あんまり難しく考える必要はないと思うわ。基本はお互いの文化を尊重して理解し合うことよ。だからしのさんの友達になりたいっていう気持ちはとてもいいことだと思ったの。しのも多文化共生をしようとしていたんだね。そう、友達になるためにはお互いを理解しなくちゃならないわよね。それで最初の外国人の子に話しかけるにはどうしたらいいかって質問に戻るけど。あ、そうだ。そんなにたくさんの国の人がいて、それぞれの言葉が違ったらどうしたらいいの？ますますわからなくなるよ。落ち着いてしのさん。最初は挨拶から始めればいいんじゃないかしら。おはようとかこんにちはとかから始めてみれば。それなら私にもできるけど、おはようとかこんにちはとかは日本語だよ。それでいいのよ。さっきも言ったけど、伊賀市に住んでいる人だけでも使う言葉はポルトガル語、ベトナム語、中国語、その他にもたくさんあるわね。その子がその中の何語を話すのか、しのさんは知らないんでしょ？あ、そうか。ポルトガル語を話す人に英語で話しかけたら相手も困っちゃうよね。そういうことよ。まずは日本語で話しかけてみましょう。もしかしたら日本語を話せるかもしれないわよ。うん、早速明日話しかけてみるね。ありがとう先生。頑張ってね。仲良くなったらその子の話している言葉を教えてもらったらどうかしら。それじゃあね。